はい、ゴッドスレイヤー遥か天空の彼方実況プレイ、今回はパート11です。ということでロードしようと思います。はい、ではパート10からかなり間が空いてしまってるんで、プレイの方はですね、それでちょっと思い出しながら行こうと思います。前回は、地獄門で雷の剣を手に入れて、そしてドラゴニアへ向かったのはいいんですが、その後シャイロンが、ドラゴニア四天王の一人魔道に襲われて、全滅してしまいました。そして魔道を倒して雷の玉を手に入れまして、これから先へ進もうというところです。はい、ということで、装備はこれでよしと。はい、では行こうと思います。すでに鍛えています。なんか切ない気分になりますね。なんか街が滅ぼされるとかゲームでは結構よくあることなんですけど、なんだかやっぱちょっと切ないですね、こういうシチュエーションは。でですね、今回はまずお金稼ぎをしようと思います。ちょっと装備がやっぱ厳しくなってきたんで、ということでまず敵を倒して、お、そしてレベルが、あ、そういえばもう経験値がもうレベルアップ寸前だったんですね。で、お金稼ぎはまあ、そしてこのヒドラ山で行おうと思うんですが、ですね、普通に敵と戦っていてもお金ほとんどたまらないんで、ここはまあ、裏技じゃないですけど、お金をたくさん落とす敵、以前も現れたと思うんですけど、宝箱のタイプの敵ですね。ミミックのような。あの敵がこのヒドラ山にもいるので、あの敵をたくさん倒してお金を稼ごうと思います。あの敵実は復活するって、実は知らなかったんで。で、その敵がいるところまではじゃあカットしちゃおうかと思いますんで。はい。おっと、賢者の指輪を手に入れました。なんか道順は間違ってるみたいですけど、まあラッキーということで。では先へ進もうと思います。あ、ちなみにですね、このヒドラ山にはですね、前回行った地獄門以外にもう一個ルートがありまして、で今回はそっちのルートの方行ってるわけなんですが、ここはストーリー上、もうちょっと後で来るはずのところなんですが、今回はお金稼ぎのためということで、ちょっと今回来てます。はい。では、再びカットします。持ち物はすでにいっぱいです。じゃあとりあえず薬草を使っておきまして、薬草を手に入れました。意味ないですね。すいません。ではまたカットします。おっと、なんか懐かしい敵が出てきましたね、と。あれ?なんかでかくなったんですけど、なんでしょう、これは。水の剣とか効きますかね?色的に。あれ、水の剣も効かない。火の剣、どうでしょう。あれ、火の剣も効かないんですね。じゃあ、風の剣。お、風の剣が効きますね、この敵は。しかも結構タフですね、この敵。おびき寄せて剣で一気に殺しましょう。これ。やべ!ああ!くっそー!やべ!この敵めっちゃ強いんですけど、困った。ちょっと待ってください、ちょっと待ってください。力の機能見つかって、リカバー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 。ちょっと待ってください。ほんと死んじゃうんですけど。ちょっと、待ってくださいよ。風の剣が有効なのは分かったんですけど、ちょっと待ってくださいよ。めっちゃタフなんですけど。あ、やっと倒した。でですね、ここが目的の、あれですね、その宝箱の敵のところです。ということで、確かこの敵には雷の剣が効いたと思うんで、HP ちょっとやばいですが。よし。はい、ということで、この敵を倒すとその500円手に入るんで、この敵を何度も倒しまして、お金をとりあえず、2万円ぐらいまで稼ごうと思います。ということで、こっから単調作業になるんで、カットしますね。すいません、実は、ちょっとかなりやばい状況です。毒を受けちゃったんですけど、すでに MP が来てしまい、実は力の木の実もさっきから毒を受けまくって使い切ってしまったんで、もうやむを得ず賢者の指輪を使います。
もうこんなとこで賢者の指輪使うとかめっちゃもったいないんですけど、もうしょうがないか。ああ、やれやれ。はい。ということで、目的の2万円貯めることができました。ということで、これが装備を買いに行こうと思うんですが、経験値がもういい感じに溜まってきちゃってるんで、ちょっと帰りがけの打診ということで、ちょっと敵をもうちょっと倒して、レベルを13まで上げてから装備を買いに行こうと思います。この辺の敵は、イカズチの剣があれば楽勝なんで。はい、ということでレベルが13になりましたね。じゃあ、こっからもテレポートで行っちゃいましょうか。で、まずはですね、港町スワンへ行きます。で、ここの防具屋で、はい、セラミックスーツを買います。で、セラミックスーツを装備しまして、おっと、ステータスをまず見ときましょう。防御力が、今、鎧の防御力が27ですね。で、セラミックスーツを装備しますと、37になりました。ということで、次は、その前に宿に一回泊まっておきましょう。はい、で、次はですね、アマゾネスの村へ行きます。で、ここでは、賢者の盾を買います。で、ステータスを見ると、今、盾の防御力が37なんですが、賢者の盾を装備しますと、防御力が29まで落ちてしまうんですね。でもですね、その賢者の盾には、状態異常に対する耐性がありまして、麻痺を防いでくれるんですよ。なんで、麻痺、の攻撃をしてくる敵のいる場所では賢者の盾は有効ということなんで、とりあえず今はちょっと装備していこうと思います。はい。で、また再び、港町スワンへ戻ります。では、いらないアイテムを売ってしまいましょう。では、水鏡の盾を売りまして、プラチナの鎧も売ります。他は売りませんと。で、ちなみにですね、このセラミックスーツと賢者の盾はですね、シャイロンでも、ちょっと安い値段で売ってたんですよ。アマゾネスの村やこのスワンよりも。でもですね、あの時点ではお金なかったんで買えなかったんですけど、まあ、とりあえず宝箱の敵のおかげでお金は腐るほどあるんで、大丈夫です。はい。でですね、次は、装備を整えていよいよドラゴニア城へ突撃、と思いきや、逆方向へ行きます。こちらですね。ここにはなんとここは毒の沼なんですね。見渡す限りの。で、なぜここに来たかと言いますと、ちょっとまあ目的がありまして、こっちだったかな。はい、ここですね、ここです、ここです。ここにちょっと欲しいものがありまして、取りに来たわけなんですよ。ここは確か、水の剣ですね。で、なぜここに来たかというと、欲しいアイテムがまあ、ここに2点ばかり落ちてまして、それを回収しにやってきました。で、ここ結構迷いやすいんで、危ない。で、この相手が飛ばしてくる鱗粉みたいなのが麻痺の効果があるんですよ、実は。なんでここは賢者の盾がないと、もうリカバー地獄になって MP があっという間になくなっちゃうんですね、実は。では、とりあえず水の剣で氷の橋をかけつつ進んでいこうと思います。で、確か欲しいアイテムのまず1個目がこっちの方に、ありました。毒渡りの靴を手に入れました。これは名前の通り、毒の沼をダメージを受けずに渡ることができるアイテムです。ちなみに毒の沼じゃない、その単なるダメージ床とかも全部軽減してくれるんで、これは便利アイテムですね。で、あと1個のアイテムがちょっと迷いやすいところにあるんで、
もしグデグデになるようだったらカットしますんで。はい、すいません。ここほんと迷いやすいんですよね。どっちだったかな。なんかこっちだったような気がするんですけど、ほんとここ道わかんないですし、このゲームは道を覚えるようなゲームじゃないですね、多分。力の木の実を手に入れました。しかし求めているものはこれではありません。別のアイテムです。なんで、まだ探索を続行します。お、そうっすよ、ここですよ、ここですよ。ここに来たかったんですよ。で、ここはイカズチの剣を装備しまして、なんか、この妙な顔がありますよね。で、こいつを、痛い。ドーンと。うん、危ない。死ぬとこだった。で、これがですね、パワーリングを手に入れました。このパワーリングというアイテムは、その名の通りパワーがアップするアイテムで攻撃力が大幅にアップします。攻撃力がレベル分上がるんですね。じゃあまずステータス、今攻撃力が50ですね。ここで、パワーリングを装備しますと、あ、違うか、攻撃力50じゃないです。ちょっと、待ってください。さっきの防御力でしたね。すいません。攻撃力が今21なんですけれども、パワーリングを装備しますと、攻撃力が34となりまして、レベル分アップしてるということなんですね。これを使うとどんなボスでも楽ちんに倒せてしまうというチートアイテムなわけなんですよ。はい。ということで、ここに来た目的を果たしましたので、一旦帰ります。はい。では、一回宿に泊まって回復しましたので、じゃあ、あとパワーリングを装備しておきまして、では、今回はこれぐらいにしておこうかなと思います。では、いよいよ次回はドラゴニア城へ乗り込んでいこうと思います。そういうことで、次回パート12をお楽しみに。では、では。はい、すいません。久しぶりなんでまたセーブするの忘れてました。セーブします。はい、では今度こそまた次回。ということで、では失礼します。